ユニフレーム、ファイアグリルを超要約、焚き火、バーベキュー、ダッチ調理までこれ1台でマルチにこなす。組み立ては差し込むだけ。四角い木床で乗せやすく安定。木床はステンレスでタフ、歪みに強くガシガシ使える。分散体荷重はしっかり。重鍋も安心。薄く畳めて持ち運び楽。スペアパーツも入手しやすく長く使える。迷ったらこれの定番焚き火台気になる？コメントで教えて。保存して買い物メモに。チャンネル登録よろしくね。